遠き見よ、日出ずる国、富士の山より東の地に、えみしの草の原ありけり。この地に天高くそびえ立つ、天の高松木、無本ありけり。無本の木、梢は天津国まで届く。その影、朝は遠く西果つる国まで届き、夕には東果つる国まで届きけり。えみしの草の原、妖怪悪霊の類によりて混沌とし、暗雲立ち込め、未だ人々住まず、長き時の流れたり。天津神々乗りごちて、日出ずる富士の神、御神無柱共に、えみしの草の原に、人々住まわせたまわんとて、天下りて、現れたも、日出ずる富士の神、六つの雷獣、落とし遊ばし、麓の木より、六つの宮代を作りたまいて、御神無柱を祭りたもう、御神々の道からによりて、地味猛量現れず、人々意図ど住みよくなりて、御神々とも意図栄えたり。時流れ、人々御神々忘れ、いつく心失いし、道から絶えし時、再びえみしの草の原混沌とし、きなる鬼ども現れ、いと大きなる城を建てたり。きなる鬼ども、日に毛に増し、人々の姿やがて消えにけり。やがて天に暗雲立ち込め、恐ろしげなる音鳴り渡りけり。ある朝、この世の長泣き鳥亡きし時、天より大黒の雨鳥雨たまい、地に石の雨降らし、地揺れとどろき、地獄の炎で包まれたり。あまたの月日過ぎしの地、地はすべて失いて、悪しき黒き砂に覆われたり。再び大黒の雨鳥、混沌たる黒き天より現れ、白き鬼と黒き鬼を使わす。白き鬼、黒き鬼、荒涼たる黒きこの地に、新たな城気づかんとす。城には何者も入ることあたわず、あまたの鬼ども住みぬ。天津神々、天津国に集いたまいて、おぼしたるに、きなる翁使わしめて、鬼たちとちぎりを交わしたまわんとす。ちぎりてのち、玉音広く響き、太平訪る。鬼どもこの地に、白き人、黒き人、きなる人、あまたの人々共に住むことを許しつ、人々地に集い、
城、家など増え、いとにぎわしく栄えたり。御神々、白き神を地に敷き詰め、木なる神獣をこの地に使わしたまいけり。木なる神獣、いと大きなる声にて泣きたまい、三日ばかり鳴り渡したまいて、明くる朝、静まりたまいし。静まりし、清きこの地に、日いずる富士の神と、日なる神無柱、二つの天高く、そびゆる、御塔と、清らに月し、宮代を築きたまいて、人々にたまいし、人々栄えども災い絶えずして、地揺れとどろき、天に暗雲立ち込め、悪しき黒き砂に覆われたり、再び日いずる富士の神の御現れを乞う日々続きけり、人々再びいつく心を取り戻さんとき、日いと輝きて、日いずる富士の神、来なる神無柱と見姿を表したまおう。日いずる富士の神、この地に六つの世を作りたまいて、来なる神々の形見に世を白示したまいて、人々六つの世に分かれ住み、いと栄えたり。日いずる富士の神、人々の心ジャピーなるとき、我再び現れ、この地一つの世となり、すべての人々を極楽浄土へと導かんとのたまわば、あらゆる道から果て見姿消したまい、その空の衣のみ残りたい。六つの世の人々、人とせにひとたび、春の世に一つに集いて、一つの世の現れを願い、日いずる富士の神と来なる神無柱に、その願いといつく心を伝えんと、ジャピーなる心持ちて、よごと祭らば、世ちとせに栄え、地平らかに天なる。